乗り場の方を運転再開いたします。お待たせいたしました。3番乗り場、川瀬駅、まもなくの発車となります。本日、先行走ります貨物列車、異様な音を認め、確認しておりましたが、まもなく、3番乗り場のみ運転を再開いたします。本日は川瀬駅となります。大変混雑しております。まもなく3番乗り場、川瀬駅発車いたします。普通川瀬駅発車いたします。向かい側の新快速安駅も安全なご利用をお願いいたします。ドアが閉まります。ご注意ください。